おはようございます。今日は関東リーグ後期第4節エスペランサ SC 戦となっております。まあ、今日は久しぶりのアウェーゲームなんですけど、まあ、その前にジムに行きました。まあ、ちょっとだけ体を動かして準備をしていきたいと思います。それでは行きます。はい、ジム行ってきました。それでは今からチームメイト1人ピックアップして、集合場所の方に向かっていきたいと思います。はい、おお、わかる。ああ、そんななんかがっつりって感じじゃない。あ、がっつりじゃない、がっつりじゃない。K、わかる。あれの紹介です。さあ、いつも言ってる美容室。めっちゃいい人ですよ。いや、いい人ですな。それでは、向かってきます。向かってきます。頑張ろう。はい、カットする。頑張ります。楽しみにしてます。飲んでくれる気持ちだけで十分です。大丈夫、もう大丈夫、もう大丈夫。本当は気持ちだけで。かわいい。おはよう。おはよう。見てください、あちらのピンク色のゴールキーパー。誰ですか。リアルジャイさん。リアルジャイさん。スーパーらしくでかい。うん、並んでみます。遠近法だ。頼むわ。どうですか。ジャイアントや。お前のがジャイアントや。すいません。近い。お待ちください。はい、緊張します。マー君と俺の人生がかかっている試合です。頑張ろうね。非常に緊張します。人生変えれるか。人生変えます。頑張ります。頑張ろう。じゃあスーパーサブで。スーパー、はい、自分で言うな。スーパーサブで頑張ります。今日スーパーサブ、はい、今日スーパーサブ。後半から流れ変えます。今日もしっかりルーティン、いつものルーティンやってます。やるよ。これしないと。ねえ。じゃあ、いただきます。これで今日も天井です。勝ちましょう。More than a flash.
寝よ。強いな。雨やたら強いな。俺ら。すごいね。はいはいはい。ドライティア勝ちました。俺出た。みんな俺出た。疲れたね。まあとりあえずあの中盤でまた抜いたやつに100円もらいに行くんで。行きまーす。はい。来たか。やったね。やったよ。来たよ。サンキュー。ナイスプレー。ナイス。サンキューニッシュ。ニッシュあれ。ジャイさんの力ですね、これは。いや、コマが試合見ても勝った。あ、それ、危なかった。コマ、あっちから走ってあそこ行ったら、あれイエローだよ。ダメだよ、あれ。ダメなんすか。あれ、遠くから来て、あれやったらイエローなんだ。そうなんだ。そうなんだ。こっち待ってるからね。写真か。ありがとう。さあ、これ誰か、誰かなんか言ってくんないですか。誰か言ってくっ。ニシー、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 ニシよっしゃ、声上げていこう。よっしゃ、やったね。勝ったね。勝ったよ。いや、エスペランスはね、何としても勝たなかったからね。因縁の相手だったからね。ほんまに個人的にもチームとしては因縁の相手だからね。やっぱチームもね、みんな成長してるって証拠で、まだまだやっていきましょう。頑張ろう。やっぱ髪色いいからな。髪色、うん、日陰じゃ分かんないね。チャラくなった、ちょっと。ちょっと色気づいて。色気づいて。ちょっと。何？グレージュ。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 西くんない。何色？西くんハゲ色。おい。いや、もう。ピーク。マジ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 。これいいな、ピーク。どうぞ、オビオラ選手。どうぞ。なんか今日の感想はどうですか？いや、もうちょっと最後ね、PK 決めて。いや、ハゲてね。おい。気にしてんねん、それ。スーガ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 ショト君は今何してるんでしょうかね。カットで今多分あの辺にいると思います。いや、コロナ関係ショト君はい、結果の方は2対1で勝利することができました。チームとしてはこれで2連勝になりますし、僕自身も久しぶりの出場で、まあなんとかチームの勝利に少しでも貢献することができてよかったなと思ってます。まあこれでリーグ戦は一旦中断になるんですけど、まあ、本当に一戦一戦勝っていけば、まあ、まだまだ優勝の可能性も残っているのかなと思うので、もう一段階チームとしてレベルアップしていけるように頑張っていきたいと思います。まあ、今日の試合前に横浜武のジャイアンツ和樹さんとお会いすることができて、まあ、少しだけお話しさせていただいたんですけど、まあ、本当に気さくな方で、まあ、僕の動画もちょっとだけ見てくださっていて、まあ、本当に嬉しかったですね。まあ、また機会ありましたら、お会いできたら嬉しいなと思います。それでは本日もご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。